疲れ様でした。試合の振り返りをお願いします。すごいピッチ状況が悪い中でしたが、悪い中で自分たちのいつもやりたいようなサッカーはなかなかできなかったんですけど、それでもしっかりチャンスをものにして勝てたので良かったと思います。はい、ありがとうございます。次はグループリーグ、最終戦になります。四日市戦の意気込みをお願いします。次も厳しい試合になると思いますが、しっかり全員で戦って予選突破を決めたいなと思います。はい、お疲れ様でした。